キさんを一番懲らしめることができる人って誰なんですか。誰かな。でもやっぱ、まあ、松本梨香さんかな、うん、一番懲らしめられるの。あと誰だろう。ケンユーさんとかじゃ懲らしめられない。ケンユーさんは懲らしめないじゃん。どっちかというと、ケンユーさんが懲らしめられる。確かに。山寺さんはどういう感じなんですか。山寺さんは最近なんかだいぶね、なんかほら我々も年取ってきたから、うん、慣れてきて話しやすくなったから、そう、そう今最近はそうでもないかも。ちょろいですか。うん、あの言い方。俺もなんかやばい。ノリでちょろいですけど、うんって言っちゃった。じゃあちょろくないです、全然ちょろくないです。そうなの。まあでもやっぱまずリカさんかな。やっぱ本当に一番最初の現場からも一緒で、最初に会った時も俺が遅刻して怒られたところが出会いだったから。それだともうダメです。そう、リカさんと初めて交わした会話の最初が、あんたやる気あんのでした。